メトロシティ、ここには平和も秩序もない。あるのは暴力と死だけだ。市長マイク・ハガーはシティを正義ある街にするため、巨大な暴力集団マッドギアに徹底的な攻撃を加える。だが彼を待っていたのは最も卑劣な報復だった。1992年のことである。うん、私だ、マイク・ハガーだ。市長さんよ、初めてお耳にかかるな。おっと、切ると後悔するぜ。なんせ娘の命がかかっているからな。何？ジェシカに何をした？貴様は誰だ？まあ焦るね。そこにあるテレビをつけてみればわかるかもよ。貴様！あんたはやりすぎた。街は今まで通り俺たちマッドギアの好きにさせてもらうぜ。これ以上警察を介入させるならジェシカの命はないと思います。何？ジェシカがさらわれただと？ジェシカ？幼なじみだ。マッドギアめ、俺がぶっ潰してやるぜ。なんと卑怯極まりない。拙者も助太刀いたす。待ってろ、ジェシカ。ファイナルファイト。ガイ、1965年8月12日生まれ。国籍日本。好きな食べ物は酒茶漬けに冷ややっこ。忍術の心得があり、素早い動きで攻める。得意技は壁を使っての三角飛び。コーディ、1967年4月18日生まれ。国籍アメリカ。好きな食べ物はほうれん草と牛乳。マーシャルアーツの使い手にしてナイフさばきの名手。恋人ジェシカをさらわれたこのゲームの主人公。ハガー、1943年9月3日生まれ。国籍アメリカ。好きな食べ物はハンバーグとカレーライス。元ストリートファイターで今はメトロシティの市長。バックドロップ、パイルドライバーなどのプロレス技が得意。